ちょっと好奇心はじめまそう、好奇心剃りたてのひげ手で触れてみただけのタバコ臭い唇も黄昏が退屈で見つめていただけなのに、胸の奥は時計仕掛け音立てて、いつかあなたのブルーボケた車で海を見に来てしまった。夜の砂浜に寝そべり初めて名前尋ねてた。そして私は膝小僧抱えて切った髪の毛を見つめる。あれはあれだけの思い出、そもそもちょっと好奇心。